バヨーちゃん、ここやばい、恐怖の本木デンマーク5番搬入サラシバック昨日の仙台分の朝一はみんなに見られる緊張するバックから始まります。あそこに入れればいいのじゃん。さあ行きましょう。うまく入れられるかな、マジで超怖いんだけど、どうすればいいか。よいしょ、この辺見えないよ、この辺。よいしょ、ということで終わりじゃあもうちょっと待つね。これ後ろからね、ビョーンってさ、あの門型のさ、ビョーンって来て乗っかる感じ。あ、違う、撮ってもらう、ビョーンって映ってもらうね。映っちゃまずいから消すからね。サラシバック終わったよ、無事コンテナビヨーンって降りたからね、今から東京行くね。これ大黒ジャンクション朝っぱらから渋滞、巻き込まれちゅうなう、やばいね。これなんかここさ、ここのジャンクションなんかこう立体駐車場みたいにさ、グネグネして最初超わけわかんない、どっちがどっちだか全然わかんないよね。すごいよこれ、なんかね、難しい。よいしょ。なんかでもね、渋滞この辺近辺だけみたいだからさ、このまんま湾岸線でビョーンと行こうね。羽田周りで行っても向こうもなんか混んでるみたいだから、あんま変わんないみたい多分よいしょ、よし。で今から大湯ふ頭でコンテナポッコーン乗っかって、どっかにバチーン切ってご飯ご飯まだ早いか、ご飯まだ早いね、
後でいいか。ね。走ってるから危ないからね。渋滞中といえ、油断したら危ないからね。気をつけよう。これ、合ってるよね。ゆっくりすぎてなんか不安になる。これだってだっけなんかほんと、ここすごい複雑だからさ。で、向こうからね、行ったらね、漏れなく迷う。それも行かない理由の一つ。まあ、それは大丈夫だけどね。そう。よいしょ。さあ、どうでしょう。ああ、なんか車多いね。あ、でもほら、橋越えたら流れてすんだよ。ね。この辺だけだ。もう少しの辛抱です。人生とは忍耐の連続です。終わり。あ、ちょっと待って。まだ終わんないよ。終わり。お疲れちゃん。もうなんかさ、お昼通り越してさ、もう2時になさったから行っちゃうよ。ちょっとね、ご飯食べようね。なんか今日もバタバタしてね、ずっと忙しいから、お昼ご飯今からね。ああ入られちゃった。とりあえず、ね、ああ背中見えたでしょ。ダメだよ。お化けで隠すからね。はい、今日ね、おむすびセット。ローソンのやつね。うん、ローソンだっけ？違うな。あ、思いっきりファミリーマートって書いてある。ね。まあ、要はこれね、ポートマートね。よいしょ。ちょっと走りながら食べよう。おいなりさんだからさ、ひっくり返っちゃうから気にした方がいいかな。青だね。もうダメ。ダメ。入れすぎ現金。ね、後ろが詰まっちゃうからね。今ね、短いコンテナガチャンコつないだからさ、あのゲートブリッジの手前でブリーンって U ターンしてさ、あのそうバンプールにねコンテナ返し行くところね。なかなか食べれない。とりあえずおいなりさんね。うん、おいしいね。なりさん、おいしい。うん、箸いらなかったね。箸いらなかったよ。
にも入ってないよ。嘘つき、嘘つき。あれなんかこういうやついたよね、なんだっけ忘れた。さあトンネルを抜けると別世界が待っています。あ、落ちた。トンネル抜けたら雪が降ってるかもしれない。降ってないかもしれないね。あ、やばい、これ渋滞だ。人間回避。とりあえず今ね、また並びピョコンってつけたらさ、とりあえず食べるね。お疲れちゃんだけど切れないね。少し並んでる。ちょっと聞いてよ。今ほらお弁当おにぎりセット食べながら走ってたでしょ。で並びがビョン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 ってもうすげえ伸びてるからさ、あーっつってさ今着いたんだけどさ、そしたらさほら食べようと思ってね、 U ターンすると思って食べようと思ったらさ、ゴロンってハンバーグ転がって落ちてっちゃった超ショック。ハンバーグ落ちた。ハンバーグのたたり。あとね、まあ見せなくていいか。ちくわ食べる。ね、なんか前の方でもういろいろごっちゃ混ぜになって、あれだね。入れるかと思ったけどなんか前の運転手さんも同じとこで入れなかったみたいでね。だからしょうがないから後ろ並ぶ。まあ逆に言えばゆっくり食べられるから It's all right。ちょっとバタバタしたけど、むしろ今日もうあとこれ降りたら終わりぐらいじゃないかしら。わかんないね。多分まだまだかかるでしょこれね。あ、でも中入ったら早いかもしれないね、うん、ここはそんな、そうだ、ここはそんな時間かかんない、多分大丈夫ね。うん、だからさ、というわけで本日の動画は以上になります。じゃあまた明日やりましょう。なんのこっちゃ。ただハンバーグが落ちた報告をしたかっただけね。明日土曜日か。土曜日だからどうだろう。土曜日日曜日、相変わらず土日は休む確率が高いけど、気が向いたら出すから、会えたら会おうね。でね、口の中見えちゃうね。くっちゃくっちゃ。疲れちゃん。バイバイキン。こっちか。終わり。バイバイキン。